皆さんこんにちは、こんばんは。ということで今回なんですが、昨日の動画なんですけども、動画の内容と関係なくコメント欄でですね、体験版の話で皆さんね大変盛り上がってたということで、最近ですね体験版いつ来ますかって結構聞かれたりするので、来るのか来ないのかちょっとねもう一度お話ししていこうかなと思います。でですね、スイッチの最適化って話なんですが、それで遅れてることはないと思いますけども、それもですね最適化来ますかとか結構言われてまして、で東京ゲームショウの試遊した方がですねちょっとだけロートがあったということで、まあそこら辺どうなっているのかって話もちょっとしていきましょうか。そしてですね、昨日なんですが、ドラクエにですね中村雄一さん、大人気声優の中村雄一さんが登場したということで、ネットでですねなんかトレンド入っていたので、そちらの話もしていこうかなと思います。それでは早速やっていきましょう。ということでですね、ちょっと声張らないとですね風邪ひいてまして、ちょっとすぐ油断するとですねこんな顔になってしまうんですが、ちょっといつもよりもガサガサしてますし、もしかしたらうるさいかもしれないんですよ。ここら辺をね許してください。よろしくお願いします。ということで昨日の動画なんですが、動画の内容そっちのけでですね、体験版の話すごく盛り上がってました。ちょっと見ていきましょうかということで、全然いいですよ、はい、ということでですね、体験版の話がそろそろ出てもいい頃ということで、出るとしたらですね発売1ヶ月ぐらい前かな、もうすぐかなということで、もうそろそろね1ヶ月前だというのであるんじゃないのか。いる、どうせ買うんだから いらないやんっていうことなんですが、これねキャラデザを体験までゆっくりやりたいなっていう人が多いんだと思うんですよ。なので今回ね体験版あった方が絶対いいと思うんだけどなと思うんですが、そしてハードの違いを知りたいということで、少し前ねスイッチの、最適化できてるのかできてないのか問題ということで、東京ゲームショウで試遊した人の声でですね、ちょっとねロードがあったんだよみたいな話があったので、そこでまたですね後でねスイッチがいいのかどうしたら方がいいのか、僕はどうするのか、僕はもうスイッチ一択なんですが、そっちの話もしようかなと思ってます。ということでですね、気になる体験版なんですが、僕の動画のコメント欄ではなくてですね、僕ねいつ来るんですかって最近よく聞かれますし、ネットでもですねそろそろ来るのかってちょっとざわついてるということで、そちらの話していきましょう。ネットでですね今話題になってるんですが、体験版がまず来るのか来ないのか、来るんだったら今週かっていうことなんですが、僕も前ね今週ぐらい来るんじゃないのかってちょっと予想みたいな動画出したと思うんですけども、どうなっていくのかってことなんですが、まずはですね、まあ、体験版がやりたい人 のですね、まあ、理由なんですけど、まあこちらですね、先ほど言った通りキャラデザを体験までゆっくりやりたい、これはあると思います。でハードの違いを知りたいということで、まあこのためにですね体験版にね来てほしいって言ってる方がいらっしゃると思うんですが、僕もキャラデザちょっとね声も含めて青髪のですね賢者絶対育てたいじゃないですか。なのでですねちょっとここら辺ねやりたいなと思っているんですが、そもそもですねまずこれがそうなんだよね、9月に忍耐がなかったんですよ。で過去のですね HD2D のちょっとお話ししていこうかなと思うんですが、こちら見てください。 HD2D の作品はですね全て配信されています。はい、体験版が配信されているということで、オクトバストラベラー、トライアングルストラテジー、ライブアライブリメイク、オクトバストラベラー2ということでですね、全て体験版が配信されているので、9月の、ですね、忍耐が来た場合ですか。で、忍耐で、告知されて、そのまま体験版が配信されるっていう流れだったので、9月に忍耐があった場合なんですけども、そこでですね、体験版が来るんではないか、配信されるんではないのかっていう噂もありました。僕もそうだと思ってたんですが、9月に忍耐がなかったんですよ。で、8月の終わりでしたっけ?あったので、ちょっと早かったみたいで来なかったということで、9月ね、忍耐楽しみにしてたんですが、なかなか来ないということで、そうなってくると、いつになるんだって話なんでね。で、そうなってくると、ちょっとね、こちら見てほしいんですけども、こちら、聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナなんですが、約ですね、1ヶ月前に、体験版が来ました。なので1ヶ月ぐらい前ではないのかなっていう話だわけなんですね。そうなってくると。そしてね、こちらなんですけども、リメイク版のロマサガ2も体験版に来たということでですね、これも1ヶ月ちょっと前かなということで、まあ多分1ヶ月前に来るんではないのかって話なんですけど、どうなんだろうなっていうことで、で、忍耐がね、9月来なかったし、10月忍耐はないですよね。で、もしかしたらですね、単発、な、忍耐ってね、ファーストタイトル、そしてですね、サードタイトルとかですね、いろいろあったりするんでね。なんだけれども、その単発だけでね、マリオメーカーダイレクトがちょっとあったかわからないんですけど、なんかその、ファーストタイトルの一本だけの紹介する、なんか忍耐みたいのってたまにあったりするんですね。で、あれってサードパーティーってありましたっけ?なんかゼノブレイドとかなんかあったような気がするんだけど、どうかなということで、今回あると思いますか?ドラケ3 HD2D リメイク。いや、あるかもしれんか。どうだろうな。どうなんでしょう、ちょっと分かりませんが、それが来たらね、もう確実にね、体験版その後に配信だと思うんですが、で、そもそも、9月はですね、東京ゲームショウがあったので、東京ゲームショウで試遊だったので、
それだとね、東京ゲームショー行って試遊できるのにわざわざね、先にね、体験版したらね、なんかレア度がないじゃないですかね。せっかく行ってやる人がいるのに家でできるんだったら行かなくていいってなっちゃうと思うので、まあ9月はもしかしてないんじゃないのかって言ってたんですが、やっぱないということで、そうなってくると1ヶ月前なのかって話なんですが、カレンダー見ていきましょうということで、僕ね前ね一応予想の動画出したんですが、11日ぐらいに来るんじゃないのかって話してたんですよね。で1ヶ月前というか10月、11月の10日発売なのに1ヶ月ぐらい前で考えると、この連休あるの、連休前に来たら盛り上がるねって話だったんですが、まあ、それはないかな。でね、今ね、ちょっと和芸がめちゃくちゃ話題になってるんですよ。で、何が話題になってるのかというと、10日発売のですね、ドラゴンボールの新作、スパーキングゼロなんですが、スチームでなんと1位ということで、スチームで1位ということは相当売れるんじゃないのかって今言われてたりするね。で、11日がメタファーが出るんですけども、アトラスさんのね。はい。で、こちらもですね、メタスコアが94点でとんでもないことになってて、今年のですね、ゲームオブザイヤーになるんじゃないのかとかいろいろ言われているので、ここにぶつけてくんのかっていう話なんだよね。で、こんな話題になってるんで、もともと配信しようと思ってたとしてもどうかなとか、ずらすことってあるのかちょっとわかんないんですが、どうかなと。ただね、連休、3連休あるので、ここにね、来ればですね、皆さんね、キャラデザゆっくりできると思うのでいいかなと思ったんですが、この2つがちょっと話題ね、独占しそうなので、かぶせてくんのかなって、今よくね、そうやってぶつけてくるでよくあるじゃないですか。なんだけども、どうかなと。ただ11日の可能性は、僕はまだ残ってるのかなと思います。そしてですね、ここにもし来なかったら、もうないと思うんだよ。で、理由なんですけど、24日ですよね。発売なんだよね。ロマサガということで、こんなとこで配信しちゃったら、もうそっちに話題取られちゃうから、やっぱここ売りたいじゃないですか。ね、机にすると。なので、そうすると24日ないから、そうなると11月、入ってからなのかな、1週間前、1日前、2日前って体験版なんてないので。で、過去のね、作品だとね、先ほど言った通り体験版はですね、まあ先に体験版配信しないゲームって、まあ、なかなかないじゃないですか。なので来る可能性高いと思うし、1ヶ月前かなと思ったんですけども、あのね、モンスターズ3がちょっと早かったのよね。良かったんだけど、めちゃくちゃ早くて、あれな、3ヶ月ぐらい前だったっけね、早かったから途中でなんかね、だれちゃったみたいなのが皆さん言ってたんだけど、でも売れたんだけどね、それでもめちゃくちゃ売れたので、ちょっと早すぎるのもあれだなと思うんですが、まあ11月の初めぐらいに配信して、そのままのね、熱のまま14日っていうのもまあありかなと思うんですが、とにかくですね、今週この連休中に来なかったらもう10月配信はちょっとないのかなと思っております。体験版がですね、配信されたらですね、どんな感じになりますかって結構聞かれることがあるので、ちょっと答えるんですけども、時間制限かなと思います。で、理由なんですが、体験版で配信するとやり込みすぎてしまう人出てくるじゃないですかね。時間制限とかと、あとロマリアまでなのか、ロマリアまでってやっちゃうとさあ、だって行為のさ、呪文とか特にかもうすぐバレちゃうじゃないですかね。わかります？ロマリア行って終わりで、あとそこまでに、ね、でずーっとレベル上げしちゃう人いるじゃないですか。なので、僕的には時間制限がない。オクトパストラベラーが何時間だっけ、30時間かとかあったので、多分まあ配信されるんだったらそれか。だってロマリアまでにしちゃうと、最初のさところでさ、ずっとレベル上げてる人出てくるともね、体験版でここまで上げましたみたいになったりするからね、スタートダッシュしすぎだろみたいなね、多分引き継ぎあると思うんだけど、スタートダッシュしすぎだろってやっぱなっちゃうと思うので、まああるとしたらオクトパストラベラーの感じので3時間で、まあロマリアまでとか、そんなに なるんではないのかななんて思っております。そしてですね、ちょっと前なんですけども、動画で取り上げたんですが、東京ゲームショーでですね、試遊した方がちょっとロードがありましたよということでですね、話題になったんですよね。僕のところにもですね、スイッチでいいんですか、どうしたらいいですかって声結構届くんですよということですね。ね、話題になった内容ちょっとご紹介しましょうかということで、プレステ5などのですね、他のハードよりも若干のロードがありということで、まあどれぐらいだった話なんですが、ルーラがですね、少し、長めでですね、5秒以内だったっていう言ってるんですね、長めで。なので、いや長いっていう人もいるんだけれども、まあ、ロードっていうか、ルーラーってそんなしょっちゅうやんないじゃないですか。なのでまあいいかな、なんかオクトパストラベラーぐらいじゃないのかって言ってる人がいたよねということで、オクトパストラベラー皆さんご存知だと思いますが、戦闘前後にちょっとだけロードありましたよね。で、あの時はプレステ5の方がいいよって話もあったんだけども、問題はね、ゴロゴロしながらやれるかどうかの話なんだよね。ね、戦闘前後に少しだけロードがありってことを言ってましたということで、まあスイッチでゲームやってる人だと、
まあ十分じゃないのかな、全然許容範囲じゃないのかなと言われてます。ただいつもで言うとですね、あのいつもねプレステ5とかね、パソコンでやってる人とちょっと気になるんではないのかっていう話なんですが、まあ気になる方はですね、まあプレステ5とかでやった方がいいのかなと。まあ PS のリモートプレイヤーとかあるんですけども、なのでそういうのでもいいんじゃないのかなと思うんですが、なのでハードは何がおすすめですかと聞かれることあるんですが、僕的にはスイッチがいいなと思っているんだよね。で理由なんですが、ちょっとね絵で説明します。ちょっとですねこれお絵かき帳あるんですが、僕のですね圧倒的なですね、はい、絵心でですね、皆さんねちょっと納得させようかなと思ってるんですがまあ別に皆さん好きなハードでやってくださいよ。で僕的にはスイッチでね寝転びながらできるのが何がいいかというと、まあ、例えばこう今こうやって、まあ、こうやってベッドあるじゃないですか、ベッドね、こうやってベッドありますよね。でベッドあって、でベッドの上ってこうなんかこういうこう棚じゃないですか、なんかこう棚っていうかなんかこうあるでしょうね。で頭こうやってあって、でこうやって、まあ、こうやって僕らってこういう体してるじゃないですか多分ね皆さんねこうやってなってるじゃないですかね。でここにねこれアームみたいなのが売ってるんですよ。でアマゾンとかで売ってるんですけど、ここにここ止められて、でアームみたいなのこうやってこうこうやって持ってこれるんですよ、こうやって頭の上にね。でここになんかカシャンって横と横にこうなんかこうカチャンってできるやつがあって、ここにスイッチとかね、あのこう要は顔の上にこう、あの病院とかでさテレビあるじゃん、ね、寝てる時見るの、あのこうやってアームみたいに動かせるのあるじゃないですか。であれがあんな感じのアームがアマゾンで売ってるんですよね。アマゾンじゃなくても売ってると思うんだけど、1000円ぐらいで売ってるのかな。でキュキュキュってここ止めて、これであと挟んでね、で寝ながら顔の前にこのスイッチの画面だけ持ってきて、でここにですね、コントローラーね、ここにこう自分で手でこうやって持ってきてね、こう寝ながらこうできるわけなんですよ。これが最高なのよ。もうこれ一回やっちゃうとねもうやばいのね。でこれね、PS のリモートプレイヤーだとこれできないんですよ。あの PS のリモートプレイヤーってあのコントローラー外れないから。なので僕はまあちょっと横で見ようかな。じゃあ横で見ると、まあベッドこうやってありますね、こうやってベッドこうやってね、こうやってこうベッドあるじゃないですか、こうやってベッドね、で人がこうやって僕がいて、でこうやってこうやってこうやってでこうやっているわけじゃないですかね。でここにアームをこうつけるカシャンカシャンって、ほんと1000円くらい売ってるんだけど、でこうやって行ってここの前にこうやってこうやってスイッチを置いて、そしてコントローラーをここにここにコントローラー固定置いて、ここをスイッチね、ここね、ここね、ここスイッチね、で寝ながらできると。これが素晴らしいわけですよ。で僕はいつも寝ながらって言ったらこれなんですよ。これでね一回ねやっちゃうとですね、もうねやれないいやだからスイッチでできないゲームだったらいいんだけど、僕はちょっとね、まあこれ動画投稿とかしてるから、どうしても1日動画投稿で3本とか出すと5、6時間ぐらい座って編集してちょっと腰痛くなっちゃうから、でこんな感じでゲームできる。これねこのアーム超おすすめ、皆さん Amazon で売ってます。はい、1000円ぐらい売ってるんでね、興味ある方ぜひ買ってみてくださいそしてですね、ドラケの話なんですけども、昨日ですね中村ゆうじさんがトレンドに入ってるということで、なんだろうと思ってたんですけどもね、呪術廻戦映画でも出んのかなとか思ってたんですけど、ドラクエ10であれ話題になったのかな、なんか誕生日おめでとうって言ってた人もいるんですが、こちら見てください。ですね、スクエアニックスが配信中の MAO ということでですね、ドラクエ10のオンラインのですね、大型アップデートの話があったということで、これがですね、10月の23日公開するということで、こちらにですね、中村雄一さんが出るということが分かったということで、ネットが大変ドラケファンが盛り上がってたということですね。番組ではバージョン 7.2 の舞台、果ての大地ゼニアスから再びアストロディアになることをはじめですね、ストーリーの始めを分かるということで、これバージョン今7なのかということで、これがなんかですね、僕ちょっとやってないんで申し訳ないんですけど、ドラケ9の数万年後だかなんだかって言ってるんだよね。すごいんですってこれが。はい、僕ちょっとやろうかなと思ってるんですがね、 FF の14もそうですけど、ね、オンラインゲームやるとね他のことできなくなるからね、ちょっとあれなんですが、ということでこちらにですね中村さんが登場するということでですね、話題になったということなんですが、ちょっとそちらの動画見ていきましょうか。こちらなんですが、昨日ね行われた生放送なんですけども、なんかサプライズでねご紹介されてたんですが、ちょっと見てみましょうか話が長くなりそうこれね、ディレクターの方しか知らないのかな、プロデューサーの方はちょっと分かんないけど、はい、はい、来ました。キャラクター帽子で出演していただく方の一覧になります。お、久保由里子さんとか、あ、中村雄一さん、え、絶対でかいキャラじゃん足役なわけがないよ、中村雄一さん、なんだろうね、嘘これだけでドラケテンやろうかなと思ってみて、田中秀樹さんとかも大変な名前が書いてありますね、あ、本当よ
でこれがですね、ネットで昨日話題になったということでですね、ちょっとネタの穴見ていきましょうか。声優に中村雄一、作中最強から的なポジションの新キャラが出るのかな、中村雄一がドラクエ10に参戦か、誰の CV やるんだろう。本当だよね、PV からは、中村雄一の声は聞こえないから、グランゼニスが中村雄一だったらどうしようか、爆発する。中村雄一ドラクエ10では初登場だなということでですね、はい、中村雄一さんがドラクエ10に初めてということなのかな、ということで出るということで、どの役をするのか。ドラクエのじゃないわ、ファイナルファンタジー14でもね、中村さんね、11がすごく好きだったんでね、もともとね。で、14もやってて、で、声優務めてたりするんですが、今度はドラクエにも出るということで、どの役なのか。僕らが知ってる役ではないのか。僕ね、バージョン2までやってたんですよ。やってたので、でアンルシアが出てきたりするところももちろんやってたんですけども、そこはちょっとやってないんですが、3からやってないので、3、4、5、6、7まで出るのがすごいよね。ドラクエってすごいなって思うんですけども、中村さんがですね、何の役をやるのかということですね、ネットでですね、話題になったというお話でした。皆さんお疲れ様でした。ということでですね、ちょっとアームの話したからちょっとさ、こう皆さんご紹介するんですけど、これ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 。多分俺買ったのこれじゃないかな。1999円だけど。壊れたりします。はい。これバネとかここら辺のどこかぶっ壊れたりしたことあるんだけど、今ね、多分2代目ぐらいだと思うんだけど、これがですね、どっかで終わって使う。まあ、イメージだとこんな感じだと思ってください。こんな感じで。こんな感じでやると、こんな感じでつけて、目の前にやると。で、パッとでっかいやつとか、もうつけれるやつもあるんだけど、つけれないのあるんですが、これギリギリね、スマホ見たらこれぐらいだと、スイッチだと結構ハマるんですよね。ただね、顔に置きすぎて怪我したとか言うのは、僕ちょっと受け付けないんで、ちょっとあれなんですが。でね、これ問題が一個あってね、これ問題があって、ちょっと寝ちゃうのはある。こういうね。これ寝ちゃうのはある。でめちゃくちゃいい。これ。まあ YouTube とか見るだけでもね、すごくいいと思うんですよ。これめちゃくちゃいいです。僕的にはね、ただ人間をダメにします。ダメにする。そう。こうちょっとね、人間ダメにしちゃうんであれなんですが、なかなかいいかなと、僕はこれ、皆さんおすすめしてもいいかなと。ただね、ちょっと人間ダメにしてしまうので、ね。あとちょっとやっぱどうしても壊れやすいです。はい。バキッとか言うこともあるんで、ね、顔とか落ちてきてもちょっと責任取れないんで、ね、ちょっと、まあ、概要欄に一応にですね、リンク貼っておきますんでね、興味がある方ね、見てください。ということで、ちょっと脱線しましたが、まあ、スイッチでやるかって話なんで、僕はスイッチでこんな感じで、ね、寝そべりながらね、種集めしたいなと思っております。ということで、体験版なんですが、今週来ない、今週来週来なかったらもう11月かなという体験、まあ、配信しないことはないとは思うんですが、どうなんでしょうか。まあ配信しなかったらしなかったで、何かしらの秘密がもしかしたらあるのかなという、もっと冒頭にね、なんかあったりするのかなということで、どっちにしたって、まあ、期待膨らみますがというお話でした。ということで今回この辺でおります。よろしくチャンネル登録、高評価などもよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。